本日紹介する iPad mini のケース、こちらになります。わかる？見えますか？もうすっごい色がたくさんあるでしょ、うん、何色がいいかな、どうしよう。俺ね、結構ね、こういう明るい色とか好きですよ。心が晴れてるというかさ、なんか涼しいというか、わかんないけど、なんか気持ちいいじゃん、こういう色。爽やか。ちょっとこれをね、開けてみましょう。他にもなんか、ほんとカラフル。カラフル。もうこうやって選ぶだけで楽しい。素材がポリカーボネートと合皮を使ったというね、ケースになってます。全然開かない。上からな。上から。そうだね。チェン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 。なんか、このパッケージもね、可愛いよね。うん。シンプルでね。あの、オドヨですよ、オドヨ。じゃーん、こんな感じになってます。あ、かわいい。こういうほら、つなぎ、なんか色の違うところとかもかわいいね、うん、じゃあ早速つけていきましょう。このカチッてのいいね、うん、ちゃんとさ、装着できましたって感じがするのがね、非常にいいなと思います。どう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 、かわいいね、うん、やっぱ水色いいね。うん、いいね。なんかさ、濃い赤とかもいいんだけどさ、やっぱ俺水色かな。じゃあちょっと開けてみます。じゃん、わかる。これ大事だよね。大事大事。このスリープのね、解除を開くことでできるんですよ。だから閉じたら消える、開くとつく、これがね、ちゃんとできます。後ろにね、こうやって「オドヨ」って書いてあって、ここにこのカバーの部分をつけるとスタンドになるんですね。いいよね、これも。うん、便利ですね。はい、ちょっと汚いかどうかしましょうか、じゃ例えばこうやってタイピングしたりとか、はい、YouTube とか動画見たりとかね、うん、こういうのに非常にいいです。なんか最初安定しにくいのかなと思ったけど、でもしっかり安定するというか、ちゃんと立つね、うんうんうん、家とかでさ、やっぱりこうやって置いときたいよね。キッチンとか良さそうじゃん。いいです ね、 ね、キッチンってどっちかというとこうか、立ってるもんね、うんうん、このような使い方ができます。他にもですね、こうやってボタンとかちゃんと押せたりとか、こういう穴もしっかり開いてます。イヤホンも大丈夫です。ケースをしたまま、充電同期もできます。スピーカーの部分こうやって開いてます。これ結構気に入った。これ結構もう揃ってますよね。ね、カラフルな色で本当に、うん、前面と背面をしっかり守りたい、でスタンドも欲しいっていう方はね、このケース選んだらいいんじゃないですかね。うん、手触りとかもいいですよ。合皮だけど、なんか合皮っぽさ感じない、本当の革みたいな感じ。はい、ちょっとチェックしてみてください。結構おすすめです。いろんな色あるんでね。